うだにしなかったよ。もうそれ取っちゃうといいですね。とりあえずここに玉ねぎ入れて、いくよ。豪快に。はい、持ってきた。それでもう乗せちゃって。もう踏みだけじゃないよ。座りながら立ってみた。ああ、すごいな。お、ちょうどいいね、ちょうどいい。あれがちょうどいい。よいしょ。飲みながら。良さそう。誰かお肉食べないかな。なかなか難しいですよ。かぼちゃも焼けてますよ。ママ、これママにあげるよ。どれ？もう食べないよ。いや、いいです、私は。これだけで。いや、これだけで。こんな感じ。見えてるか。じゃあ、串分けください。いや、煙がいいですね。ちょっと網にしてから手焼く感じをしてください。あとは芋ですね。よし、ムール貝のスープ。ムール貝最後だったな、この間。ムール貝最後に入れてますか。よし、じゃあエビだな、エビを入れよう。じゃあみんなで同じ方向ですね。これね、一周中心からいきますか。まあこういうイメージ。そういうこと。で、大体これが全部のこれ40匹あるんだけど、 40ですよね。まあ35人分あればいいんだけど、ちょっとこのエビは生で焼いてもうまいから。バーベキュー。これで10ちょいぐらいですよね。まだ50匹ぐらい。で、ここに外からまた、あと最後からぐるぐる回す。それをきれいに並べてください。こういう感じの方がいいですかね。そう、2周にわたってね。日周ですね。で、中心に頭が向かうように。ご指示が。サラサラないんだ。サラサラに、じゃあ。それは豚バラ。豚バラです。はい、じゃあ。いただきます。ありがとうございます。すごい。だんだん伸びてます。もうちょっと焦げた方がいい。さてさて。
構軽くなります。ちょうどよかったね。さてエビをじっくり焼きましたが残り火でやってる。もうちょっと肉あります。そうそういう感じでいいんじゃないですか。もうちょっと待ちます。もうちょい。よし、これであとは10分ぐらい。そう、それじゃあ、あとは。いいね。また、これはいいね。皿待ってたかな。あとはこれで取ると取りやすいんで。はい、みんなで。大体そう。なんか、みんなが使う。じゃあ、どういう。本当は最初に。レモン立てます？別にそれでもいいけど、それやってたそれから合わせてもいい。ちゃんとできてるみたいな。綺麗に炊けてますね。はい、もう開いてるし。いいですね。本当に水分きちんとなくなって。いい感じだね。いい感じ。下の方に置くやつ。じゃあ、誰に寄せるか最初。いや、まあ、それはじゃあ、関口君が。いやいやいいっすよ。これいいね、いい感じ。こんなことやってるのはね、なんか、いませんよ。こうやって、僕どっから、この辺から行こうか。それからまで行く。パエリア入刀。はい、じゃあ。誰かにもう一人。誰かと。ありがとう。クリアする。ビデオ撮りましょうか。ビデオ。はい。あ、すごい。行きます。なんか音楽必要ですよね。何ですか？誰かギターを。はい。ウェーリングケーキ。よし。お、おこげできた。よし。あとはじゃあ関口君に寄そう。なんで俺が？じゃあ、さら。ね、できる。これ使っても何でもいいから。そういうのが、どんどんやりましょう。大体、エビを中心にして無理ないとか、そういうのたくさん入れればちょうど大事みたいな。お皿も。これでやったらちょっと大変だな。それは大変ですね。
何やりますか？